見える開花メルマガ、こんにちは。一般社団法人開花 GP の村松大輔です。本日もですね、公式 LINE ご登録者ご質問いただきました。この期待に応えようとして、なかなかこう応えられずに自分がこう苦しくなってしまうと。で、どうしたらいいのでしょうかという方のですね、形なんですね。で、それをですね、量子力学側から見ると、どんなことが起こっていて、じゃあ自分がどうあればいいのかというところですね。これは私自身も本当にかつてはですね、期待に応えないと思ってですね、なかなかこう動けなかったところが、今現在どんな形かなというところも交えてお話ししたいと思います。では、画面の共有に入ります。期待に応えられず、苦しい方へと。ご質問いただきました S さんからのご質問です。いつも素晴らしい学びありがとうございます。自分の周波数を変えて人生を変えることに取り組み、これまでは外側を整えることが全て、ただからところから自分の内側に何かが響いているかが大事なんだと、思いですね、こう生きています。本当に素晴らしいことです。で、今ですね、現在パートナーさんからですね、一貫性がない、それでは周りの人に迷惑をかけるだけ、一度自分の好きにやってみろと言われてですね、自分発信日記を書きました。素晴らしいことです。で、その時にですね、このパートナーさんが私のためを思って言ってくれてると思うので、相手をがっかりさせてしまった自分の罪悪感しか出てきませんと。どのようにしたらいいのでしょうかということでですね、入っていきたいと思います。まず私がいます。で、まあ、パートナーさんがいます。ちょっと男性女性わからないんですけども、まあ、私が女性だとして、でパートナーさんが男性だとしてですね、で日常生活でいろんなこのね、感情があります。まあ、パートナーさんからだったり、親からだったり、周りの方々、職場の人たちからだったりですね、この期待とか、脅迫とか、あるいはこう依存できたりとか、で自分自身の中にもこう無価値観があったりとかあるかもしれないんですが、それらは自分の体のフォトンの振動数の中にそれがあります。それとお相手と共振して響いているので、そうなってしまう。で、こう期待に応えようと。いうふうにする。でも、ゼロポイントフィールド側って、自分の内側、この体のミクロのミクロのミクロで、皆さんの、あなたの S さんの、この素粒子の隙間が全部ゼロポイントフィールド。で、パートナーさんも体の隙間が全部ゼロポイントフィールドで、ゼロポイントフィールド、これ内側です。ゼロポイントフィールド側も全部つながり合っています。で、その期待とか脅迫とかに関しては、全部境界線を引きます。期待に対しても期待に応えない。と思うんですが、後で説明します。期待には応えません。期待に応えません。絶対応えなくって。で、自分に境界線を引きます。で、自分のつながり、ゼロポイントフィールドが心の声、直感に従う。自分がどうしたいのかな。まあ、パートナーに言われたから自分を感じるとかではなく、自分自身本当にどうしたいのかなというふうに感じます。そうすると、相手も自分自身もゼロポイントフィールド側に入り、それが本当のつながり側なので、期待とか直感を切ったら、ごめんなさい、期待とか依存とか脅迫とかっていうところを切ったら、切って直感側を感じる。直感側を感じることで、ゼロポイントフィールド側からあなたこうしてねっていう何かをこう感じるとか現象で見せてくれることが起こります。アインシュタインもですね、フィーリングの通りにすれば決して間違わない。感情ではなくフィーリング。フィーリングと直感は同じものなんだよ。つまり、直感の通りにすれば決して間違わない。感情ではなく直感ですよ。お相手のから来る感情、自分の、あ、もう悲しいとか、もうどうしたのとかですね、っていう、感情ではなく直感ですよ、ということなんです。で、もう一つですね、私が、いつもこう身に染みて自分の中に言っているし、いろんな方々にお話ししているし、セミナーでもお話しているスティーブ・ジョブズの言葉なんですが、あなたの時間は限られています。無駄に他人の人生を生きないこと、観念にとらわれないでください。相手の期待に応えない、それは他人の考え方に付き合った結果に過ぎません。他人の雑音で心の声がかき消されないようにしてください。そして最も大事なのは、自分の直感に従う勇気を持つことです。直感とは、あなたの本当に求めることを分かっているものです。それ以外は命継ぎです。なので、S さんのご質問の中で、相手の、ね、期待に応えられなくて罪悪感を持ってしまうというのは、僕は本当にこう、期待に応えちゃダメです。期待に応えないで、自分の心の声何かなということに専念してください。なので、まとめるとですね、
人の期待に応えない。応えてはいけません。もう本当に応えない。で、自分の内側の声を探すことです。これはもう鉄則です。で、自分がゼロポイントフィールド直結になったら、パートナーも良くなります。なぜならば S さんご自身がゼロポイント直結になり、で、それと一緒にいる方、パートナーさんはゼロポイント直結になるので、相手がどんどん良くなるので、相手が、あ、なんかね、あなたに期待しすぎたなとか、自分ができてないことをね、あなたにこう、当て込みすぎたなとかって気づいて、自分、その相手も良くなるので、相手を良くしようとか、相手の期待に応えるために自分が良くなろうとかっていうのは全く論外。で、人の期待に応えず、自分は本当は何をしたいのかなと。私何かな、何のために生まれてきたのかなというところにひたすら専念し、そこから生きていくと、その周波数で存在すると、お相手も自然と自分の本来を生きるという形になりですね、この期待してなんでやってねえんだとか、そういうところとは全く違う周波数でご縁がね、そのパートナーさんと次のステージに入りますので、そういうふうに入っていっていただければと思います。関連動画ですね、こちら見つけさせていただきます。そのようにですね、感で自分直結にしたいという方はですね、開花の 2day セミナーのご案内をこちらにつけさせていただきます。よかったらチャンネル登録はこちらです。では、今日も最高素敵な一日を過ごしましょう。さよなら。